で、その次に俺の髪的に良かったなって思ったのは、あれでしたね。ナノケアでしたね。はい、ナノケアの型番、俺はね、多分1個前のやつ使ってんだと思う。なんか新しいの出てたよね。このなんか EHNA0K ってやつだと思う。俺が使ったやつ。結構いいやつね。これもこれでいいやつですよ。だって、ね。これ4万円くらいしますもん。めっちゃいいドライヤーです。